皆さんこんにちは。森川電機で森川です。 A6700DX で一番いい機械だっていうことで、デラックス昔ありましたね、サニーデラックスとかっていう DX で、一応同じく2トラック38センチ同じヘッド構成でできてます。これは動くんで、これこの間直したんで、これは、動くようにしました。今38センチ、1秒間に38センチのテープスピードで回ってます。音源は今ヘッドホンから出るようになってますが、一応これ形がまだならないんで、こちらのアンプを直していきたいと思いますので、これはまた後日暇があればお見せしたいと思います。